ではご褒美をいただきます。よいしょ。ではいただきます。乾杯。うまっ。うめえ。よし、ナマコをいただきましょう。ナマコです。ナマコではナマコいただきます。うんまっ。うまいね、ナマコ。うまっ。うわー、最高。いただきます。1匹390円。ラッキーだった。2つ食い。いただきます。うまいね。うまっ。おっとっと。焼けました、焼けました。ちょっと焦げたな、こっちは。よし、じゃあ本火のすがいをいただきます。いただきます。まっ。貝はうまいな。最高。うめえ。よし、じゃあもう一つもいただきましょう。ではいただきます。うまっ。うまっ。汁も1個69円。
贅沢だ。うまっ。どういたらいいかわからんな。しかしよし、できました。中落ちカルビ串、うまそう。ではいただきます。この高級牛串だな。いただきます。うまっ。これはやばい。うまっ。柔らか。うめえ。これはうまい。うまっ。うまい。うまっ。いただきます。脂身のとこもうまい。うまっ。焼けました。よし、焼けた。うまそう。よしよし、ではいただきましょう。骨周りが美味しいもんね。じゃあいただきます。うまっ。うわ、炉端屋や。炉端気分。うまっ。いただきます。辛っ。うまっ。
あ、辛い辛い。辛くてうまっ。うめえ。あ、うまっ。最高。まっ。うまいよこれは。うまっ。おいしいな豚足。うめえな。この焦げがいい、焦げ。最高。ああ、うまい。ありがたいね。ああ、うまっ。